軽量コンパクトのテーブルがすごすぎた。マムントスミ焚き火サイドテーブルミニ。使うときは天板を開いて4つの足を開くだけ。10秒程度で設置完了。天板の大きさはマグカップとクッカーを置くとこんな感じ。2リットルのペットボトルを倒して2本ビールを置ける。ガスバーナーを置いて調理もできる。耐荷重はなんと20キロ。素材はステンレスとウッドなので焚き火の近くでも安心。コンパクトで折りたたんだ時の厚さはわずか3センチ。専用ケースもついてるよ。